皆さんこんにちは。めっちゃ視線感じちゃった今。皆さんこんにちは。現代のもののけ姫ことまこです。今日は、こちら宮城県の名取市に来てまして、めっちゃ見られてるけどハンドバイク大会、ハンドバイクやばい大会忘れてた。ハンドバイク大会 in 宮城。ハンドバイク大会 in 宮城に参加して、優勝を目指してこれから4キロを走りたいと思います。ずっと見切れてっから。はい、以前ね対談でお話しした、庄司さんも今日は8キロに参加するということで、はい、意気込みを優勝狙いますよ。やるからには。よくわかんないけど。はい、頑張ります。女子のみのこのハンドバイクのタイムレースは日本初です。記念撮影希望の方はぜひ今がこの瞬間大切ですので、5分前になりましたのでせっかくですから選手紹介したいと思います。エントリーナンバー20番、重度の障害があるけどハンドバイクもチェアスキーも思いっきり楽しんでる宇津木綾選手。そして今日はお母さんもハンドバイクで参戦です。ひろこさんです。プロレスみたいになって。石鹸番号23番渋谷真子さんです。よろしく頑張ってください。さあ今日はこの5名でエントリーしていただきました。さあ間もなくね、位置についてよーいドーン。さあスタートしました。 900m を4周する 3.6km コースとなっております。正直女子だけの中だったら楽勝かなと思ってたんですけど、結構前2人が速くて最初からスパートをかけないとこれは1位取れないなと思ってめちゃくちゃ頑張りました。はい、ゴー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 。あーもう無理。疲れた。まだ一周もしてないのにもう本当にヘタヘタに疲れてます。サイクリングロードなので基本的には平らなんですが、ここが少し下り坂でこの後少しだけ上り坂があるんですけど、ここが一番しんどいですね。もうヨーグルトです。ここのみんながいるところを通る時だけ頑張って笑顔を作ってましたけど、もうその他はもうすごい前半前半もずっと顔がチーンってなってました。これがラストの周になるんですけども、後ろから追い上げられてるのが本当に分かったので、もう気合いでずっとこいでます。
の社インタビュー何ボックスって言うんだっけ、あれのミックスゾーン、うん、ミックスゾーンあっちなんで、ミックスゾーン、ちょっとやばいやばいね、ミックスゾーン、やばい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 、あ、皆さん、皆さん、あ、皆さん、そう、社インタビューどうでしたか、4キロ思った以上にしんどくて、でも3周目からちょっとランナーズハイが入った。あの、今日泳げてきましたけど、その時の心境はいかがですか？あの、カーブを曲がる時に、あの、すごく、あ、ちょっと見えてるなっていうのがあって、でもこう、負けてらんないっていう気持ちがあって頑張りました。なんかすごい意地を感じられて、こちらも感動しました。ありがとうございます。お疲れ様でした。ヨーグルトになってないですか？で、もうここから分かんない。最後こう上げようと思ったのに、ここから全然分かんない。でもびっくりしてる。あの、急なストップはやめた方がいいですね。それはもう完全にヨーグルトですね。ヨーグルトです。ちゃんと金ヨーグルトですよ。おいしゅうございます。腕の？下半身の。下半身のしびれ。そんで、めまいが止まらない。やばいやばいやばい。だって若干顔は面白い。やばい。やばい。でもやっぱスポーツマンの血が騒ぐね。やっぱりね。ね、やっぱなんやかんや言うて。はい、それでは引き続き、4キロの部1位発表参ります。記録。19分53秒61。渋谷真子さん。じゃあ写真撮る。景品はね、今回はジャッキーにするので、はい、4キロエントリーの人、その場でいいので、せーの、最初はグー、じゃんけんぽん。
で、ハンドバイクの大会が終わりましたが、私は1位で、何位だったの？何位だ？4位かな？4位？違う違う、4位じゃない、まあ、ガチ5位か、5位、すごい、ケイソンの部1位ケイソンの部は1位はい、楽しかったですね、はい、はいはい、ということで、この動画が良かったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンと、あとはチャンネル登録をよろしくお願いします。では本日も最後までご視聴ありがとうございました。やめようよ、やめようよ、これできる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 。